この子犬は幼い頃に母を亡くした。彼を引き取ったこの男性でさえ解決策を見つけた。飼い主の手をまるで母の乳房のように吸うのだ。彼の反応はあなたの心を揺さぶり涙を誘うだろう。ビデオをお見せしますが、まずもしあなたが家族を愛しているならビデオにいいねを押してチャンネルを登録してください。もしそうでなければあなたは本当に家族を愛していないのかもしれない。コメントで彼にハートを残してください。これがそのビデオです。